ここにいるの？どうだろうね。もしかするとまた空振りか、それともここにはもういないか。だが、どちらにしろ探すのだろう、フランチェスカ。だが、なぜそこまでして探す？誰かに言われたからでもないだろう。ええ、多分私は知りたいの。なぜここに来たか、なぜあの世界を捨てたのか、その答えを。でも私はその答えを知りたくない気もする。そしてできれば無理にでも連れ戻すか。フランチェスカ、今は何を考えても始まらない。すべて見つけてから考えるべきだ。時間は決して立ち止まってはくれないのだからね。
人が来たようだな、フランチェスカ。そうね、それじゃあそろそろ行きましょうか、セス。ああ、これが新しい身分証だ。アラン、アラン、アランか。そう、アランだ。フランスから来たフィレンツェ大学の学生。年は22。私はお前の叔父ということになる。そして性別は男。でいいか。
当たり前だ。その不愛想なところも相変わらずだな、アラン。あんたも相変わらず元気そうで非常に残念だよ、モーリス。減らず口も相変わらずだ。ここのパスタはどうだ？自分で作る方がうまいな。お前はいつもそれだな。世話の甲斐がない。まだ他に頼むか？モーリス、えらく親切じゃないか。君が悪い。まあなんだ、仕事の前祝いみたいなものだな。それこそ君が悪い。まあいいけどな。もう料理はいらない。満腹だ。ふん。遠慮はしなくてもいいが、そんなことするわけはないか。そうだな。食事はこのくらいにしておくか。ああ。アラン。ん？前に注文していた花だが、まだ手に入れることはできなさそうだ。珍しいものだからな。別に構わない。今回のイベントには必要ないだろうから、特に急ぐこともないはずだ。ならいい。手に入り次第連絡しよう。あ、言い忘れていた。私はこの後ここからしばらくいなくなる。まあ、1-2週間程度だがな。買い付けか何かが？そんなものだ。まあ、いざとなったら代わりにワーニャを頼ればいい。できれば、そんな事態は遠慮したいがね。そう毛嫌いするな。あれもなかなかいいやつだ。悪いやつとは言っていない。ただ厄介なだけだ。厄介か。なるほど。お前でもやつは怖いか。俺とは合わん気がする。ただそれだけだ。まあ、やつはお前が割と気に入っているようだし、そう毛嫌いするな。まあ、
努力はしてみるがな。俺はあいにく人付き合いがあまりうまくない。ふふ、ま、健闘を祈っているぞ。面倒かけたな、モリス。私はお前ほど面倒くさがりではないよ。何かあれば言うがいい。私はお前の叔父なのだからな。ああ。それでは切符を待っているぞ、アラン。ああ。今日はこのぐらいでいいか。あとは全て明日にしておくか。シェスタからあげるのもまだ時間があるしな。もしかして鬼飼さん？
ったり。私はソリノです。1階の花屋さんで働いてるんです。血液型は O 型、星座は天秤座です。ってところで自己紹介はいいですか？鬼会にようやく人が入ったって聞いていたから、どんな人だろうなって思ってたんです。ようやく、ということはやはり同じ会には人がいないのか。で、あそこに入る人がどんな人かってちょっと見たくてずっと気にしてたんですよ。あそこに行って何か？え、知らないんですか？ああ。言っていいのかわからないですが、前の住人さんがどうとかで。ですが、別にそんなことは気にしてないさ。これくらいでは出て行ったりしない。よかった。これで一安心。何が？だって知らない人が自分の働いてるところの上に住んでるなんて、なんだかすっきりしないじゃないですか。そんな
なものか。そうですよ。まあ、これですっきりしたわけだ。はい、いい人でよかった。それじゃあ、俺は部屋に戻るから。はい。あ、そういえば、お名前は？アラン。アランさん。あ、アランさんですね。はい、それじゃあ、アランさん、またね。ああ、仕事、頑張れよ。